おはようみんな。たまろうくんとかは、たまろうくん、またろうくん。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。よし、ってことでやっていきますか。ウキウキウッと。あ、どこ目的、なんかハテナがいっぱいあるな。何ハテナ、マークの意味があんまりよくわからんよね。ハテナ。あ、クエスト。じゃあ一旦待ってね。名探偵クラブと同盟関係になりたいのか君は。一つの真実。あ、はい、結びます。ワイドロップを一個渡した。そうだ。わかった、許可しよう。これで僕たちは同盟関係だな。おー、どんどん増えてく。名探偵クラブと同盟結びました。で、ここにクエストが、これ?ああ。ねえ、ゲスノートって知ってる?あ、やっぱりそうや。何年かに一度、図書館に現れるノートで、名前を書かれるとゲスになっちゃうんだ。実は僕の友達が、急に超ゲスな行動を取るようになっちゃってさ。そうさ。みんな普段はとってもいいやつで、学園の人気者なんだ。お願い、どうか僕の友達を助けて。学園七不思議ゲスノートによってゲス化してしまった生徒たち。ゲス化を戻して犯人を倒そう。うんうん、ゲス化した生徒を助けよう。調査開始。ああ。引き受けてくれてありがとう。この時間なら3人とも学園エリアにいるはずだよ。ゲスノートに被害者はゲスゲス笑うからすぐにわかると思う。何それめっちゃ嫌。じゃあよろしく頼むね。クエスト、ゲスノート発生。調査を開始しよう。これはゲスノートが欲しい。欲しい欲しい欲しい。わからなくない?かなり嫌な予感がするんだけど。あのなんか、どうするつもりだい?冠マークは一体何なんやろうな。ゲス学園誕生だ。なんかこの辺、やめてよ。あれ通り過ぎた。じゃあマタロウだけ書かないでやるよ。あ、これか。普通にランキングボードみたいな感じかな。え、なんかさ、え?どれですか?チャオ、どうもどうも。どこなんだろうか。ゲスゲス笑うからわかるはず。お、譲れない戦いが起こってるぞ。ああ。ねえ君、犬と猫どっち派？僕はやっぱり犬が好き。うん、よし、答えを変えていこう。どっちも別に。なんだって？わかってないな君。君とは戦わなくちゃいけ、戦うのマジで？戦闘になるんすか？インテリな生徒。おいおいおい。よし、ドーン。ちょっと待って、そんなところで。イエーイ。イエーイ。ねえ、ゲスゲス笑う生徒とかおらん。何あれ?え?これ?誰?これなの?ゲスゲス。これや。ゲスゲスゲス。これはサッカー部のエースでゲス。語尾まで?さあ、次にケツを蹴られたいのはドイツでゲス?ええー。ねえ、レベルめっちゃ高くない?ねえ、超高いよね。ただのスポーツ男子のくせに。いいね、ありがとう。バレーボールが。あ、そうそう。キュービのね、武器をさ、バレーボールにしたんよね。なんかだいぶ攻撃力が高くって。これはただの一般生徒だけども、変身した方がいいね。めっちゃレベル高い。一般生徒に対して健康弁になるの見たか。イエーイ、しかも女子までおるやん。最高。何あれ、え、ゲスノート、ゲスノートおるやん。これ本体。悪くない。イエーイ。バルランク7にアップしたよ。え、どこ行ったのよ。逃げたってどこ行ったんすか。だってこれ解決してないってことやろ。ウェイウェイ、アゲアゲ、パーリーピーポー。で、これ。ウェイ、お前も一緒に盛り上がろうぜ。なんか、メーターみたいなの上がっていきよったよね。
いっぱいになるまで追ってみたいんやけど、え、何？追ったら戦闘になるの？どういうこと？ファンキーな生徒たち。やーりー！はい、解決。あ、いいファイトだった、ありがとう。感想言ってくれよっか。しかしその逃げたゲスノートは一体どこに行ったんすか？情報とか聞けんのかな？よ。え、話しかけれないの？ここに来て初めて知ったんだけど。あ！一応なんか吹き出しみたいなのが出た生徒だけ話しかけれるんか。そびえ立つ巨体、うなる鋼鉄の剛腕、スーパーロボットの魅力はどこまでもスーパー果てしないぜ。一人一人名前があるんやね、すごい。一応なんか戦う相手とかはね、やんちゃな生徒とか、なんかそんな感じやけど。これじゃない？ゲスゲス！あ、なるほど。あと、じゃあこれ合わせてあと2組ってこと？俺の超絶ギターテクニック。ピック10枚を鼻に突っ込めたキス。3人って言ったけど、このメインの1人っていう風に数えていくってことか。ほらほら、お前の鼻をロックにしてやるでげすよ。よっ！いまいちさー、なんかね、目印みたいなのがないけん。変身！多分今話しかけたけん、あれ赤丸になったんやろ。はい、来たー。イケメン男子やって。イケメン男子。イエイ。見たか。君がいるか。なんて遠くなんか。赤き、一戦。ギタリスト的な。見た。バレてー。イエーイ。アイテムかと思ったらマンホールやった。お、ゲスノート。やるじゃん。やるじゃん。いいね。イエーイ。赤き、一戦。赤き、一戦。おののくがいい。あ、メデューサもね、私らが、こっちが召喚する悪霊に設定したよ。え、鉄道愛好会に僕たちと同盟を組みたいの？お、組みます。ワイドロップを1個渡した。だね。ありがとう。これで僕たちは同盟関係だね。鉄道愛好会と同盟を結びました。よし、これで次から次へと戦闘中にやってきてくれる同好会がたくさん。いいっすね。そんなところにも君声かけたことあったっけ？あ、なかった。サーカス同好会と君は同盟を組みたいのかな？できない。またね。じゃあ他、やっぱり赤いマークみたいなんないよね。なんかどこかで分かりやすくならないものかしら。分かりやすくならないものかしら。クエスト別のやつや。カップル。ああ。ねえ君、僕と彼女のどっちが相手を愛していると思う？どちらの愛が大きいか、他の人の意見も聞きたいの。知らんわ、誰やねんお前。やっぱりより愛が深いのは僕の方だと思うよね。どっちもどっち。そうさ。そうか。そうだよね。僕たち同じくらい愛し合ってるんだ。君のおかげで二人の愛を確かめられたわ。ありがとう。これはお礼よ。ふっくら粉を2個手に入れた。なんか、おにぎりみたいやね。すごくイチャイチャしてたね。見てるだけで恥ずかしかったよ。俺も、熟女と、イチャイチャしたい。恥ずかしいこと大声で叫ばないで。どこにいるんだい。やっぱこういう施設の中。あ、おったうひょー、ひとっぷら浴びていか。フルサイドトークとかしよる場合じゃないよ。ゲスゲス。将棋で大事なのは作戦でゲス。王手につながる作戦、それは金を取ることでゲス。そーら、お前らの股間にぶら下がった金を潰すでゲスよ。ゲスいな。確かにゲスいな。はい、待って。敵のすぐ近くで変身するやつ。よっしゃ。
よし、行くぜ行くぜ。お、変身しただけでいいねもらえて、やったね。君が必要だ。じゃん、召喚。なになに、召喚したの。ごめん、赤き一戦。一戦、君がいるの、僕。パクはなんか自動的に相手も集まってきてくれるかな。めんどくさいよね。出てきどれ。タクロギオ、赤き、スノートか。いいまだやってやない。おお、何、誰、ゲスパイダー。あ、これがってこと。ゲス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 。こうなったらお前らまとめてやって。まとめられません。ケイケイケイ。なんか弱点的なものないんかな。ここを狙うといいよみたいな。よし、そこです。ありがとう。ありがとう。おはよう。赤き一戦。赤き一戦。これでどうじゃ。じゃん。全然ベニマルの姿が見えない。一戦。最高。これでどうじゃ。何？トブキちゃんが。一戦。まだまだよ。復活早っ。復活めっちゃ早っ。やば。おっと、まだだった。怖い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 。あっねえ、悪くない。やっぱり今のめっちゃいい感じで避けれたなって自分でも思ったんよ。自分でも思ったんよ。それね、誰か誰か誰か、キヨミが、あ、変身が解けてるし。ねえ、ちょっと見えないんだけど。えあー、やってみて。これでどうじゃ。ちょちょちょ、私生きろ。はい、復活。やっはい、こりゃ、早く変身させてくれ。いやー、みんなめっちゃ、こりゃ、まだまだよ。怖いよ。これは、あれなの。いやー、全員がさ、いっぺんに気絶するまでは戦わせてくれるってことなの。じゃないとさ、これに失敗ってないよね。暴れてーごめん。待って、どうだね。どんどん小さくなっていくよね、あのマーク。待って、待って、粘れからの、またさ、もうダメ。変身。変身。はい、来た。やっぱレベルがめっちゃ高いけん。難しさもいつもよりちょっと高かったもんね。まだまだよ。待って。ベニマル。赤き一戦。君がいるか。行くぞ。すごいいい感じの文字が。これでやったぜ。やった。いや、怖いし、どんだど。目の前におったらやっぱ怖いし。赤き一戦。赤き一戦。これでどうじゃ。あとちょいじゃない。動き見切った。あ、そう、危ねえ。たーいな。いい感じに避けれた。転がってよ、いい感じ。これでどうじゃ。イエーイ、ヒーロー技バッチリ決まってた。ありがとう。ヒーロー技とんでもない爆発力。いじめられた恨みを全部受け止めてやってた。ね、なになになに、いじめが何か関係しているの。みんないじめられそうな感じの子らじゃなかったけど、一応一個一個報告には来るんやね、クリアしたら。うん、うん。そう。なるほど。それで私に聞きに来たってわけね。いいわ、教えてあげる。え、クリアしたんよね。お願いしまーす。え？あのノートはもともと、この学園の後藤先生の持ち物だったのよ。誰、後藤先生。先生の？ええ、彼は学生時代、いじめを受けててそうだの。そしてそのうっぷんをノートに書き殴って晴らしていた。あ、やけん、
まあ、受け止めよった。なるほどね、そういうことね。するとある、するとある日、ノートが彼に話しかけてきたらしいわ。怖っ。マジかよ。きっと彼の強烈な思いが怨霊となって現れたのね。ノートは彼を励まして勇気を与えてくれたそうよ。そのおかげで彼はいじめを乗り越えることができた。わあ、いい話だな。それだけで終わってればね。エンラ先生。けど、そんな優しいノートがなぜ事件を起こしたんでしょう。どうやら彼の母親がノートの中身を見てしまったらしくてね。内容は他人への悪口ばかりだったから、気味悪がって捨ててしまったそうなのよ。ノートは彼本人が捨てたんだと、そう勘違いしたのかもしれないわね。その恨み的な。なんだかやりきれねえな。でもその恨みを本人じゃなくて周りにっていうのは。安心して。さっきノートを回収して、後藤先生に返しておいたから。え？きっと今頃、誤解も解けて仲良く当時を懐かしんでるわ。まあ、確かにあれか。もともと、ノートと話しようんやったら、そういうのも受け入れれるんか。いつの間に？わー！さすがエンラ先生だぜ。あ？なに？なに？こっち？ああ、なるほど、メダルか。バイメダル、ゲスの音を手に入れた。時間差でやってくる。ジンペイくん！これでゲスノートの事件も解決したね、ジンペイくん。ああ！ラッキー綿棒ってやつだな。元ネタが全然わからん。何それ。おいおい。そういうこと。それを言うならハッピーエンドだろう。わからねえ。よくわかったね。クエスト、ゲスノート、バッチリ解決。はあ、やっと帰ってきた。寝ます寝ます。そういえば、以前生徒が夜中に学校に忍び込んだようです。でもお化けが出たからってすぐに逃げてきたみたいですよ。全く度胸が足りませんね。夜中。それは出れるということかな。夜の学校か、面白そうだな。やってやるぞ、お化け退治。夜の学校ダンジョンについて。夜に宿舎から抜け出して夜の学校ダンジョンに挑戦することができます。夜の学校ダンジョンではいつもより強力な敵が出現しますが、その分経験値や報酬が良いバトルができます。あ、レベル上げとかに使えるってことよね。夜更かししてしまうので、次の日に寝坊してしまうことが多くなりますのでご注意ください。まあ、でもいつも朝の投稿をだいぶね、時間に余裕持って投稿しよるけん、大丈夫だろう。お帰りなさいます。今日はもうお部屋で休みますか？寝ます。なるほど、まだ寝ない、もう寝る、寝るふりして夜中に抜け出す、とりあえず寝るわ。ではおやすみなさい、また明日。ふう、おはようみんな。たまろうくんとかは？たまろうくん？またろうくん？あれかい？一緒に宿舎には住んでないということなのかしら？おはよう。なんか無視したようになったな。押したんだけど。ちゃんと道を覚えたいね。この橋。あの橋を渡る。うん、オッケー。あれ？こっちだわ。もうなんか自動的に学校についてくれないかな。と思っている私。おはよう。これで多分寝坊したら、もうちょっと遅い時間からの出発になるってことやろう。まあ大丈夫やと思うけど。はい、フリースタイルタイム。はい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。さあ、ってことで、あれやんね、フリースタイルタイムの前のさ、あの授業風景、必要？ってめっちゃ思うけど。自分で動かせるわけでもなく、内容が変わるわけでもなくっていうね。